どうか、私は。待って、町を回るなんてどうしていきなり。あなたのような美しい人にそんな悲しげな顔は似合わない。私はあなたを笑顔にしたい。それに大丈夫、町中を駆け巡って王都の地理はもうつかみました。兵士たちは北へ、英雄候補たちは東へ。この西側に今追ってはいない。あなたは、あなたを助ける理由は聞かないでください。だって困っている女の子を助けるのに理由なんて必要ないから。私はわからない。どうして私をそんな目で見るのか、そんなに優しいのか。私はあなたがわからない。わからないのなら分かり合えるまで互いを知りましょう。それはきっとありふれていて素晴らしいことだから。というわけでデートです。で、むにゃ、どうしましたか。デートなの。デートでしょ。街を回るだけなのに。デートじゃないですか。二人でいるだけじゃ。デートですね。私そんなことしたことがなくて。いえ、そもそもこの町のこともよく知らなくて。この地で生まれたくせに、何があるのか、誰がいるのか、何もわからない。ご安心を、このアルゴノートにお任せあれ。私は確かに田舎者、おのぼりを自覚するところですが、なんと以前はイルコスに住んでいた身、都の遊びには慣れています。イルコス、嘘、確かあそこは。ああ、おっと、私としたことが。嘘をつくならもっとうまい嘘をつけばいいもの。ああ、その通り、大嘘です。許してください。お願いします。ですが、都の勝手に精通しているのは事実です。どうか不肖の私にあなたを案内させてください。あなたの悲しみを溶かしたいと思う私を助けると思って。あなた、やっぱり変。よく言われます。アリア姫、デートをする前に欠かせないことがあるのですが。その前に、何ですか、アリア姫というのは。美しいあなたを前に、私の全身が姫と呼ばずにはいられない。それとも親しみを込めて、アリアと呼び捨ての方がいいですか。姫で構いません。よかった。では話を戻しますが、デートするにあたって私たちは誘拐にならなくてはなりません。はあ、詰まるところばかりになるのです。デートに周知は邪魔、冷たい反応もいただけない。より盛り上がってより楽しく、熱に浮かされるくらいがちょうどいい。こんな風に。何をするんですか。姫の仮面を壊しています。愉快になってバカになり、悲しむいとまもなくなって、この時を楽しむために。まずはここで踊りましょう。次は声を上げて歌うのはいかがです。仕上げはバーレスクとオペレッタ、組み合わせてミュージカル。
さあさあ、退屈なんてどこにもない。これはあなたと私のデートです。見られています、アルゴノート。いえ、ある、大勢の人に。姫がとても美しいから皆見惚れているのです。いいですね、温まってきました。もっと私を罵ってください。ブヒー、バカ、変人、おかしな人。私、あなたみたいな人は会ったことがない。お褒めの言葉、恐悦至極。私としてはもっと言ってもらいたいところですが。イチャイチャしやがって。よくもあんな美しい人と。まだ独り身の私に当てつけ。何やら周りが殺気立ってきたので離脱します。失礼。ギャッ。さあ行きましょう。王都の休日はまだ始まったばかり。待てこら、殴らせろ。